今回は過去動画でどう作成しているのか、教えてほしいというコメントをいただいたので、少しだけ解説をしようと思います。まずはコメントのあった動画を再生します。こちらの動画で教えてほしいと言われたのは、腕の武器の切り替え方法についてです。特に特別なことはしていないので、どのソフトでも標準の機能で、同じようなことができます。ですので、やり方については別の方の解説を参考にしてもらえると、早いと思います。その検索をしやすいように、この動画では参考で行ったような、武器の切り替えをどういう風にしたのかを、少しだけ解説していきたいと思います。では解説用の動画を再生します。下の動画では、鞘から剣を抜く、という動作を作っています。こちらも、さっき見た動画と同じ方法を使って作成しています。先に結論から言うと、オブジェクトの、表示を、タイミングを合わせて切り替えているだけです。一見すると、鞘から剣を抜いたように見えますが、手に持っている剣、と、鞘に収まっている剣、は別オブジェクトになります。どういう仕組みかというと、画像のように、あらかじめ手に剣を持たせて、普段は非表示にしています。腰につけているのは、鞘、と、剣、で分けて、持ち物として持っています。FBX で一つのデータとして書き出していますが、オブジェクトは目的に合わせて以下のように分割しています。Unity のタイムラインを見てみましょう。赤の箇所が腰の剣の管理用で、青の箇所が右手の剣の管理用になります。それぞれ、アクティブ、バーがある間だけ表示されます。バーでなくともアニメとして表示をすることもできるので、この方法は他 3D ソフトでも使用できます。もう少しわかりやすくするために、右手の剣の色を変えてみます。これでもう一度再生してみます。どうでしょうか？見ると切り替わっているのがわかると思います。このように 3D 上では同じものでも、目的が違う場合は別物として考えて使い分けることを作成する上での一つの基準にしてもらえればと思います。作成する上での解説は以上で十分だと思いますのであとはおまけです。コメントであった腕を武器に切り替えるシーンを作成してみます。これも先ほどの剣と同じでタイミングを合わせて右腕と武器の表示を入れ替えているだけです。ブレンダーで適当なアニメーションをつけます。今回は手を上げて前に出すアニメーションを作成。そして武器にも出した際のアニメーションをつけます。モーションと武器を書き出してユニティ上で組み合わせます。ちなみに武器は右腕のボーンにつけています。先ほどと同じで赤、腕、青、武器で表示のタイミングをタイムラインで操作しています。やることは変わりません。あとはどのタイミングで切り替えるかですが、結論から言うと、動作している間に切り替えてください。大体バレません。モーション、カメラの動き、目線誘導、エフェクト、何でもいいので、ユーザーの目を別の何かで隠すのが秘訣です。以上で解説は終わりです。簡単ですから、こういうアクションを断念していた人は、一度試してみてください。